この時間はゲストを迎えしています。マネックス証券チーフ FX コンサルタント兼マネックスユニバーシティ FX 学長の吉田久志さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。吉田さんは、まあ、前から為替のコーナーには、ね、時々このおいでいただいて、ただです ね、こうやってマネックス証券で登場するの今回初めてのものです、ね、所得がちょっと変わったですね、でもやってらっしゃることは全然変わってないですね。変わってないです変わってないです。まあ改めておいでいただいて、まあ、特にドル円のですね見通しについて、うん、あとは株価との絡みでっていうのは今日のお話のテーマですか。はい。まず持ってきていただいているのはこれはドル円と日米の金利差その連関のグラフ。せっかくねドル円ってこうやって振っていただいてるんですけども全然動かないじゃないですか。全然動かないじゃないですか。動かない、動かないです ね。だから、ただですね、僕はものすごく来年かけて動くんじゃないかなって思ってるんですよ。だからもうある意味下がったってもう107円前後がせいぜいでね、来年は120円を目指すのかなみたいに20円、うん、思ってるんですよ。でそう考えてるのは、今ご覧いただいているのがドル円の7月からのドル円青のレッスングラフですけども、それに赤のレッスングラフの金利差を重ねてみるとですね、全然関係ないでしょ、なんかあの相関性が、ドル円が8月に、ね、100円まで下がったのが、最近こうやって109円を超えてきて上がってきてるんですけども、それは金利差ではちょっと説明できないですよね、こっちの方でこちらですか。そう、あの同じドル円青のレッスングラフに、これはニューヨークダウを重ねてるんですね。ダウ、はい、日経平均重ねても比較的近いんですけども、まあ、この数ヶ月でいうとニューヨークダウの方に近いですね、だからドル円が、104円からこの109円まで上がってきたのっていうのは株が上がってきたからですねということになるじゃないですかね、この絵を見たらね、この関係がこの先も続くんだったら、ドル円はあの行方はその株次第と、株次第、アメリカの株次第と、どうなんですかアメリカの株、まだ強いんじゃないですかね。あれそうですか ね、僕もそう思ってるんですよ。必ずしもアメリカの株は専門じゃないんですけれども、今話したみたいにドル円はアメリカの株次第、でそのアメリカの株ってあのグラフではですね、これは緑のレッスン98年から、そう緑のレッスングラフは今年、今年の2019年のニューヨークダウですよ、それとドル円に出たわけですよ、じゃあそのニューヨークダウはこの先どうなるかっていうと、今お気づきになった通り黒のレッスングラフを重ねているのは1998年から1999年にかけてのニューヨークダウですよ、ここ、まあ、その夏場の、ね、へこみ具合が今回の方が少なかったんですけども、それにしても比較的よく似てますよね。似てますね、はい、で似た動きが続くんだったらこの先はですね、さっき言ったみたいに、まあ、すごく1998年は99年にかけて一段とニューヨークダウは上がったわけですよ。はい、そうでした、ね、この絵をご覧いただくとそうですよね、この辺がそうですよね。そうそう、ということは、この似た関係がこの先も続くんだったら2020年にかけてニューヨークダウはものすごく上がりそうですね、と、ね、そんな話になるんですけれども、1998年と今年のねそのニューヨークダウがなぜ似てるかっていうと、なんかやっぱり環境似てんですね。とりわけ金融政策、アメリカの金融政策がよく似てて、それこそ岩本さん1998年というとよく覚えてるでしょ。はい、何でしたかね、結構ねドッタンバッタンがあるわけですよ。そうか、当時はまだグリーンスパンだったんですか。そう、懐かしきグリーンスパンがその FRB 議長だったんですけれども、グリーンスパン FRB 議長の下で保険的な利下げを連続してやるわけですよ、保険的利下げっていう言葉は今年に似てるじゃないですか。そうですね、今年もね、パウエル議長もそういう言い方をしてます、私も7月から10月にかけて、まあ、3回連続 FMC で利下げしましたけれども、アメリカの国内景気なんていうのは、依然として 2-3% の成長ですから、景気回復続いているわけで、そうですね、景気拡大している中で利下げを行ったというのが、だから、国内の観点からは利下げ必要ないけれども、まあ、中国なんかが随分ね、動揺してきたので、まあ、国外の観点から予防的に保険的に利下げをしましたよっていうのがパウエル議長の説明じゃないですか。そうでした、これはとても似たことを1998年にグリーンスパンも言ってるわけですよ、保険的な利下げをやったら、1998年は株が一段とそのバブルみたいに上がっていったわけですよ、99年っていうのは、まあ、振り返ると2000年に IT バブル破裂するので、
その前年だから、うん、IT バブルのもうクライマックスですよ。そういうことですよ ね、はい、それが保険的利下げを行う中で起こった、うん、今回も保険的利下げをやった、うん、だったらここまでの株価の動きは似ている、うん、であればこの先も似るんだったら来年にかけては一種バブルに向かうみたいなね、可能性があるだろうと。まあ、そんな株の話を長くしましたけれども、うん、そんな株がまあドル円とよく似ているということなんだから、うん、この先も似た状況がね続くんだったらこうなるわけですよ。お、あの赤の丸印をつけたところは1998年にその保険的利下げをね3回やったところですよ、はい、はい、保険的利下げをやったらですね青 あのグラフに注目していただきたいんですけれども、うん、ニューヨークダウは一段高に向かうわけですよ、うん、だからもう1999年に入ると6月以降は2ヶ月おきぐらいの間隔でね、うん、はい、黒の丸印は利上げをしているところですよ。ああ、そうか、年末から年末じゃないですね、ね、後半から99年6月からね、98年の11月まで利下げするんですよ、うん、そこから今度は半年ぐらい経ったらですね、半年で利上げをするわけですよ、はい、もうだってバブルになってるんだから、株一段高に向かってるから利下げじゃないんですよね、もうブレーキを踏むっていうことで利上げをやるという具合になっていくわけですよね。そんな動きと今年と似てるわけですよ。今回もそうなるかもしれませんよね。ねえ、まあ、とりあえずねご存知の通り10月末まで3回目の利下げをやったじゃないですか、はい、でまだ例えば FF レートのね先ほどなんか見てると必ず決してその利上げは織り込んでないんですよ、はい、もう一回なんか利下げするかねみたいな感じにはなってますけども、今までの話をするとですね、もうとても利下げなんか終わっちゃってるでしょうと、うんうん、来年にかけては、はい、後半にかけては、うん、ただまあ微妙なのがね、来年ってその大統領選挙の年じゃないですか。そうなんですね。だから6月とか7月っていうともう直前になるから、うんうん、そこでね利上げをできるかどうかっていうのは微妙だとは思いますけれども、はい、うん、それにしても利上げができないとなるとなおさら株は上がりそうな気もするし、おー、そうでしょう ね、はい、ね、うん、ですから最初にお話したドル円はアメリカの株とよく似ている、うん、はい、そのアメリカの株が来年にかけてバブルに向かう可能性がありそうだ、うん、ね、であれば、うん、この似た関係が続くんだったら、うん、ドル円もすごく上がる、うん、同じねこの相関性をもとにドル円レートを考えてみればですね、グラフかな、こんな感じになるので、おニューヨークダウなんて来年もう3万3000ドル目指しますよみたいな3万ドル通貨で通貨点ですねみたいな、はい、それと同じようにドル円がね、ドルも、120円ですか、わかります、117円とか118円とか、まあ、ざっくり言ったら120円目指しますみたいな話になるじゃないですか、だから、まあ、冒頭に、ね、お話したみたいにこの間なんてドル円全然動かないもんですから、うんうん、なんか為替動かないねって、こうつまんないねって思うかもしれませんけれども、うんうん、それはまあ今だけかなみたいな。株と調的に言いますと持ち合い長きは大離れとかって言いますよね、うんうん、やっぱりここで全然動かないのは来年にの相場が大きくなる、まあ、もちろん下もあるんでしょうけど、その前提としてはですね、でも上に行くときもそうやっぱり120円とかって今ね、はい、おっしゃっていただいたことはドル円にも言えるわけですよ、ドル円なんていうのはもうずっと2015年以降、三角持ち合いが、はい、この4、5年ね、うんうん、ずっと三角持ち合いが続いてきて、うん、上がっても前回の高値を超えられず、うん、下がると前回の安値を割れずってことで値動きが収縮してきてるわけですよ、うんうん、で前回の高値いくらですかっていうと今年の高値が112円の4、50銭ですから、はい、今言ったみたいに117、8円まで上がるってことは、うん、いよいよその三角持ち合いを上っ離れるわけですよ、持ち合いを離れたらってさっきおっしゃったでしょ、それがね、ドル円でも来年起こる可能性が十分あるんでしょうね、とですか、持ち合い三角持ち合いそれブレイクしたらですね、教科書的には持ち合いのスタートラインまで戻るんですよ。そうそうそうです、いくらか分かります、いくらですかね、ドル円のね、持ち合いのスタートラインっていうのは一応2015年の、はい、125円ですよ。125円、来年だから僕120円目指すとかって言ってるのは、まあ、結構、抑え気味なんでね、久しぶりにストックボイス出たから、ちょっとあんまりでそのぶち上げたりするのもどうかなと思ってですね、そうですか、ちょっと抑え目に行ったのが、はい、分かりました、まあそんなようなことを、そんなお話をなんかいただけるセミナーが開かれるようですね、はい、そうですね、ちょっと出していただきましょうか、はい、11月から僕そのマネックス証券さんでこうやってるんですけれども、まあ、11月から早々に月例のセミナーも始めてまして、で2回目が今月、はい、12月の11日
18日ですから来週ですね、来週の水曜日なんですけれども、はい、こんな感じで、セミナーも予定しておりますし、はい、今日はドル円の話だけなんか中心に言いましたけれども、うん、ドル円みたいなのが動かない時っていうのは高金利通貨がね、すごく投資の環境としてはお想像つくでしょう。やっぱり為替ってその価格変動をにそのトライするか、もう一つやっぱり金利差をね狙うかってあるじゃないですか。金利差を狙う場合っていうのは価格変動がない今みたいな低ボラの方がね、逆に言うとすごくいいですから。おお、そういうことですか。ですから僕はそういう具合にドル円だけではなくて高金利通貨も含めてこういうセミナーのところではお話をしておりますので、よろしかったらねぜひいっぱい来ていただいて、いっぱい来ないと続かないかもしれないからね。セミナーもね、マネックス証券さんのホームページから入っていけばいいんですかね。そうですね、申し込み、11日だそうです。来週ですね。来週、はい、来週一応決例ということで、毎月毎月やってらっしゃる、今月はこれで12月11日になりますけれども、来月、1月もやっぱり その月初に近いようなタイミングでね、当面1ヶ月ぐらいの FX のトレード戦略にこう、役立つようなお話をしていきたいなと思ってますので。わかりました。先ほどの話のですね、ちょっと株の世界の人間としては、前回98年99年が IT バブルに向かって、インターネットの普及を背景とした IT バブルがあった。今回も産業革命の世界的な大きな流れがあって、IoT だ、AI だっていうそういう流れがあって、それが一つのバブルのこう引き金になるというかテーマになっていくというふうに考えると非常に分かりやすいかなと思うんですけど、そうなのかもしれないですけども、一方でですね、よくご存じの通り2007年っていうのも、リーマンショック前も一つのバブルで、あれは信用バブルって言われたやつじゃないですか。そうでした。あれなんか別に何もね、新しいものを織り込んでバブルが起こったわけじゃなくて、単に行き過ぎが起こってのバブルだったわけですよね。ですからバブルにも2種類あると、新しいその生産性の革命をね織り込む形での IT バブルのようなものがあれば、単なる行き過ぎもあり、今回はまあ僕は後半じゃないかなと、単なる行き過ぎなんじゃないかなと思ってますけどね。どうもありがとうございました。ありがとうございました。